ジャン・クリストフ、ロマンドラム。前回の続きからです。父親はその娘に幻をかけました。自分のなれなかったものに娘がなってくれるだろうと考えました。娘は母親に似ていました。一辺の才能もないピアノ弾きになりました。彼女は父を敬慕していて、父の気に入るように仕事を励みました。彼らは幾年もの間、温泉町の旅館を回り歩いて、金銭よりもむしろ多く恥辱を集めてきました。娘は病弱の上に過労のため死にました。細君は力を落として日に日に苛立たしくなりました。それは実に底知れぬ悲惨で、それから脱せられる望みもないし、到底実現できないと分かっている理想に対する感情のために一層ひどくなされている悲惨でした。一生涯憂苦の連続であるこの哀れな落語者を見ながら、我が友よ、私はこう考えたのです。自分もこうなったかもしれないのだ。その男と自分との幼児の魂には共通の特質がある。そして身の上のある事件も似通っている。音楽上の思想にもある類似点が見出される。ただ彼の思想は中途で止まってしまっただけだ。自分が彼のように没落しなかったのは何によるのか。もちろんそれは自分の意思によるのである。しかしまた人生の偶然時によるのである。またたとえ意思だけだとしても、自分がその意思を得ているのはただ自分の価値だけによるのであろうか。いな、むしろ自分の民族、自分の友人ら、自分を助けてくれた神によるのではないだろうか。こういう考えは人を卑下させます。芸術を愛し、芸術のために苦しんでいるすべての人に対して兄弟らしい感じを起こさせます。最も低いものと最も高いものとの間の距離は大きいものではありません。そこで私はあなたが手紙に書かれていたことを考えました。あなたの言われるところは道理です。芸術家たるものは他人を助ける間は引退してはいけない。それで私は踏みとどまることにしましょう。ドイツやウィーンやベルリンなどで一年のうち数ヶ月は暮らすことに努めましょう。それらの都会に再び住むことは苦痛ですけれど、しかし断念してはいけないのです。私は大して世の中に役立ち得なくとも、そして実際役立ち得そうもありませんが、しかし当地に滞在していることは多分私自身のためになるでしょう。そしてあなたがそれを望まれたのだと考えて自ら慰めましょう。それにまた、嘘をつきたくありませんから申しますが、私は当地が面白くなり始めています。さようなら、私の暴君よ。あなたは勝利を得ました。私はあなたの望まれていることをするようになっているばかりでなく、それを好むようにさえなっています。クリストフ。かくて彼は踏みとどまった。半ばは彼女の気に入るために出会ったが、また一方には目覚めてきた芸術的好奇心が更新している芸術を見て引きつけられたからだった。そして彼は自分の見ることなすことすべてを頭の中でグラチアに捧げていた。それを彼女に書き送った。
彼女がそれに興味を覚えるだろうと考えるのは自分のうぬぼれであることを彼はよく知っていた。彼は彼女の多少の無関心に気づいていた。しかしそれをあまり見せつけられないのがありがたかった。彼女は規則正しく半月に一回返事をくれた。彼女の巨石と同じように愛情深いつつましい手紙だった。彼に自分の日常を語って聞かせながら、高く止まった優しい控えめを失わなかった。彼女は自分の言葉がいかに激しく彼の心に響くかを知っていた。彼から劇場の中へ引き込まれるのを欲しなかったので、彼を劇場に駆り立てるよりも冷ややかな様子をしたがよいと思っていた。しかし彼女は女だったから、友の愛を落胆させることなく、冷淡な言葉が引き起こす内心の失意をすぐに優しい言葉で癒してやるだけの秘訣を知らないではなかった。クリストフはやがてそういう手段を察し知った。そして愛の狡猾な策略によって、今度は自分の方で努めて興奮を抑えつけ、一層つつましい手紙を書いて、彼女に遠慮しないで返事を書かせるようにした。彼はパリに長く滞在するに従って、その巨大なアリの巣を、ゆするがようにして新しい活動力にますます興味を覚えてきた。自分に対する同情を若ありらのうちに見出すことが少ないだけに一層興味が深かった。彼の考えは間違っていなかった。彼の成功はヴィロス風の勝利だった。10年間姿を隠した後で戻ってきたことがパリ人らの心をそそったのだった。しかし世に珍しくない皮肉な現象として、彼は今度は啓迫祭司や流行地などの旧敵によって保護された。芸術家は彼に密かな敵意を抱いたり、あるいは彼を疑ったりしていた。彼はすでに過去のものとなっている自分の名声によって、多くの作品によって、熱烈な革新の調子によって、紳士の激しさによって、人を威圧しているのだったけれども、余儀なく彼を重んじてはいるものの、称賛や尊重を彼から強いられてはいるものの、人は彼を誤解していて少しも愛してはいなかった。彼は当時の芸術の圏外にあった。一つの怪物であり、生きたる時代錯誤であった。彼はいつもそうだった。そして10年間の孤独は、その対比をなお強めていった。彼がいない間にヨーロッパには、そしてことにパリには、彼がよく見て取ったように、改造の仕事が成し遂げられていった。一つの新しい社会が生まれていた。理解よりも活動を欲し、真理よりも獲得に飢えている、一つの時代が頭をもたげていた。この時代の人々は生きんことを欲し、たとえ虚偽をもってしても、生を奪い取らんと欲していた。教慢の虚偽、民族の教慢や、階級の教慢や、宗教の教慢や、文化や芸術の教慢など、あらゆる教慢の虚偽は、それが鉄の鎧となり、剣と盾とを供給し、彼らを保護して勝利の方へ進ましむるならば、彼らにとっては良いものとなるのであった。